技をここまで耐えるとは。決まれば。さっさと連れてってくれ。セーブするブロックを上書きするでちゅう。セーブ中でちゅう。電源を切ったりしちゃダメでちゅう。セーブがセーブ。セーブするブロック上書きセーブ中でちゅう。電源を切ったりしちゃダメでちゅう。セーブがセーブ。ロザリオとヴァンパイア、恋と夢のラプソディオ。アカシアモカ、妖怪学園でも一二を争う人気を誇る超絶美少女や、その魅力はサラサラのロングヘアでもとろけるような可愛らしい笑顔でもない。ミニスカートからすらりと伸びる白くて長い足なんや。あの足で踏まれたりしたら俺はもうくぅ、たまらん。ああ、想像しただけでよだれが。だが、この程度で盛り上がってもらっては困るで。真の魅力は、ヴァンパイアに覚醒したモカさんの蹴りでこそ味わえるんや。毎日あの蹴りを味わえるのなら、俺はモカさんの犬になってもええと思っとる。あん、モカさん、俺を犬と呼んでくださいわん。ロードするこのロード中でちゅう。電源を切ったりしちゃダメでちゅう。ロードが終わっ、うん、いいけど。
うしてもうまく歌えないの。やっぱり私ダメ。クルムちゃんに代わってもらった方が。考えすぎだよお姉さん。もっと素直な気持ちで歌ってみなよ。ありのままの自分を歌に乗せるんだ。ありのままの自分って。そうだな、お姉さんの場合、そいつのことが好きっていう気持ちを込めて歌えばいいんじゃないかな。あれ？できてんじゃないの？違います。ありがとう、すごく参考になったよ。喜んでくれて私も嬉しいな。そろそろあいつらを探しに行かないとな。人の名前を尋ねるときはまず自分からだろ。つくねか。つくね、つくね、つくね。よし、覚えたと思う。あたしの名前は音無凛。この次会う時までお前の名前を覚えていたら、あたしたちのファンにしてやるよ。なかなかの尻。セーブするブロックを選ぶでちゅう。上書きするでちゅう。セーブ中でちゅう。電源を切ったりしちゃダメでちゅう。セーブがセーブするロードするブロックこのロード中でちゅう。電源を切ったりしちゃダメでちゅう。難しいです。何しろ手ばかりが少なすぎます。目が二つ、鼻と口が一つずつあった。人間への変化が完璧だったわ。それとメガネをかけていた子がいたような気がします。こうなったらプロファイリングしかありません。
リング？と言っても面倒なのは私だけなので安心してください。ルビさんはその転入生のイメージをできるだけ思い浮かべ、魔法で私に伝えてください。わかったわ。これから私は転入生の行動アルゴリズムを計算します。つくねさんはそのサポートをしてください。大丈夫です。つくねさんにやってもらうのは簡単な計算問題ですから。間違っていても私がチェックしてあげますから安心してください。数式の空欄に数値を代入して完成させるでちゅ。もたもたしてると制限時間に間に合わないので気をつけるでちゅよ。